ああららららららら花屋の店先に並んだいろんな花を見ていた。人それぞれ好みはあるけど、どれもみんな綺麗だね。中で誰が一番だなんて争うこともしないで、バケツの中誇らしげに。 G ってゴミ箱じゃないよ、ジーニアスだよ。ちゃんと胸を張っている。それなのに僕ら人間はどうしてこうも比べたがる。一人一人違うのにその中で一番になりたがる。そうさ僕らはうわ世界に一つだけの花、一人一人違う種を持つ。その花を咲かせることだけに一生懸命になればいい。ペーペレレペレレペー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 ペレペーペレペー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 。やめろって。歌うな。歌ってやんなきゃやってらんねえぜ。こんなん続けたら頭おかしなるで。今膝にパトラッシュを座らせてね、布団に入りながらね、ダラダラバイオしてるわ。いろんな花を見ていた。人それぞれ好みはあるけど、うわっ、どれもみんな綺麗だね。その中で誰が一番だなんて。マジ切れそうなんだけど。その顔文字なんだよ。火消しするんご。かわいいじゃんって。かわいいかそれ。刺身の顔。刺身の顔だってよ、パトラッシュ。パトラッシュはかわいいな。この中で誰がこいつらなんで僕の枠で特定作業を進めてんだよ。普通他で進めるだろう。本人のいる前で特定作業進めるなよ。協力者求めてなーに言ってんだよ。
本人のいる前で特定作業を進める。僕も個人情報何一つ言わないからね。ワイの話題少なくなって残念やで。もう作のね話はもうしませんよ。レレレレレレレ作の話してえな、こういう時に。でもやっぱ作がね救世主だったわ。ああ、でも言うて特定できないと思うよ、おそらく。特定なんてできないよ。ヒントくれって嫌だよ。ヒントなんて与えねえよ。なんで自分から開示していくんだよ。なんでってやだろ、やだよ。何も言わんぞ僕、もう本当に本当何も言わんわ。分かったよ。じゃあ大学に入ったら教えてやるから。大学に入ったら学生書と一緒に。今教えねえよ。開示してやるよ、いくらでも。今教えたくない。そこに違いあるで。あるあるある。全然ある。まず今24時間枠じゃん。ここで開示したらさ、なんか火消しできないじゃんっていう違いと、あとまだ入学してないんでね。教えてやる、教えて差し上げますからみたいな。教えて差し上げますよ。そうやって弁護士雇って大炎上した高校生がいたな。ハッセやんけー。言うて特定したところで何になるんだよ、僕の大学を。何が知りたいのそれ。僕の大学特定してなんかなる？お前の名前でツイッターインシャーザーってセルフ通話。遊びたいの？来るの？僕の大学に来るってこと？
お前が苦しい、僕苦しまんじゃん別に特定されたところで言うて。サクと一緒に行くって近いかもしれないから来るの。でも別に苦しまんと思うよ。東京の大学、さあどうでしょう。お前が俺の大学来るんでもいいんだぞって。じゃあ言ってやるよ。どこ大だよ、教えてくれよ。別にこっちから出向く分には問題ないよ別に。小崎、はいこんばんは。なんせガチ開示してる、もしかして。不可視だろさすがに。なんかガチ開示してないかみんな。来いよって。いやいや、ちょっとトイレ行ってくるわ。パトラッシュにコメ読みさせるから。おいパトラッシュコメント読め。よし。それなのに僕らに言うはまさきお帰りだでじゃねえんだよ。やだなコウスケみたいになんの。こいつは法制か立教な気がするって。まあね、じゃあ勝手にね想像してといてくださいよ。僕は言いませんから。まさきから会いに来てくれるってマジって。会いたいの僕に。どのキャンパスでどっち会うって。会いたいんですかそんなに。じゃあね、東京駅来て、東京駅に。会えねえよ。東京駅来い、東京駅。東京駅にいつって。じゃあ今日の会いたいって。じゃあ今日の午前2時。服装はあれね、花柄のワンピースに頭にひまわりさしてこい。男女関係なく。さっきふざけんな。頭にひまわりさしてきたらわかるから、わかりやすいから、あいつだなって、あいつかって目印になるから。パコフラワーじゃなくて、明日の11時に行くからマジで行くから覚悟しとけよって。え、どんな曲に会いたいんで。何するの、刺すんじゃないだろうな。最近刺したいとかいうコメントが多いから。武器は何個までも、武器は1個までです。埋めたいな俺は。連絡先教えろ、ツイッターでいいじゃん。ツイッターあれみんな僕のツイッター知らないんだっけ。
ツイッター知らないんだっけ？ツイッター知ってる人おる？マーシャル350022。ツイッター開示してないからな。まさき順平かよって。やめろ、名前で呼ぶの。刺さねえ、えぐるんだよ。やめてくれ、怖いから本当に。マジで怖い。午前2時だよな、0時半に家出るわって。いや、冗談だで。行かないよ、行かないよ。ガチで来んなよ。ガチで今東京駅にいるんだけど、お前どこにいんのとかやめろよ。えって。2時になって。はは。当たり前じゃん。本当に行くバカいるかよ。じゃあ、でもそっちだってあれだから花柄のワンピース着て頭にひまわり刺してくるんだぞ。そんなこと言ったら、ツイッター見つけたらツイッター連絡するって。だから頭にひまわり刺してこいよ。じゃないと判別できないからな。さてないよさ、キャンパス近くの喫茶店来れるって。もうカバンに着替え入れてるぞって。よく花柄のワンピースがあったな。女の子かな。じゃあ、ね、女性限定にしようかな。刺されそうなんでね。じゃあ女性限定でね。男性不可。ひまわりはなかった、バラなかったって。じゃあ男性不可ですね。あさってこれ無理ですね。女性の方が差しそうなんだがって。明日3時に東京駅集合な。嫌ですね。俺は刺身持って待ってるよ。刺身ニャンネルの囲いに刺される。じゃあ何、東京駅ならいいのかって。僕さ、今度さ、デザートイーグル持ってくるから震えてろよって。呼んだって呼んでない。ゴミ爆破させたからな。ゴミ爆破させた罪は重いわ。僕さ、今度旅行するからさ、じゃその時来いよ。そう、旅に出るから僕。八重洲口中央で待ってるからな。飯おごってやるから来いよって。行かないからな。それガチで来んなよマジで。あったら旅費くれんのって。あげるわけねえだろ、こっちがもらいたいぐらいだ。みんなの家どこにあんのところで。お前チキンだからなって。みんなの家どこにあんの？みんなの何県に住んでんの？そこに旅行に行くかもしれない。北朝鮮。オカマはセーフって。オカマはセーフかな。僕がちなみに今旅行に行こうと思ってる候補地は山形かアフガニスタンって。アフガニスタンにこの見れんのかよ。仙台。山形か長野か京都。
春休み旅行計画。マーシャル襲来放送だわ。銀山温泉に住んでるよって。僕がもろ行きたいところなんだけど、銀山温泉。東京で一人暮らしだよって。松戸に行け。千葉県ましたくねえよ僕。これさ、昨日レイカちゃんのツイート漁ってたら千葉県ツイートが多くてムカついたわ。レイカちゃんってほんとムカつくよな。今殺したい生主第3位なんだけど、ぼっちでって、それは一人よ。レイカちゃんの文字なんかツイートを読んでると憎しみが溢れてくるわ。お前の方がムカつくよ。配信しろよって。マジリア凸来たらぶん殴るからね。でも大阪来てよって。いや大阪怖いもん。名前が割れたくせに。南大阪って何県？南東京八王子。東京かよ。東京やんけ。八王子かよ。一人で旅行って君金ないやろって。ないけど。神奈川？藤沢？八王子来るのは町田こいけど。まあ、行けるけどね余裕で八王子ぐらい。僕奥多摩好きだからね。奥多摩ついでに行くことは可能ではある。八王子は町田も行けると思う。奥多摩でキャンプしようぜ。奥多摩でキャンプだわ。リスナーが来たら川に落とすわ。おーい。うわ無能すぎるだろお前。お前がキャンプ。おいマジかよ。ふざくんなよ。どうしよう。天才。オッケー。まあ籠城超えれないやつは外事だからな言うても。間違えた。
よし。いいねいいね。やっぱ僕って戦いの中で成長してるよな。え、おナイス。あ、奥多摩でわさび丼食べるって、そんなにさ僕に会いたいか？ガソリンじゃなくて灯油でいいって。策の中で成長してる。成長しててこれって。くそ。疲れてきた。お前ちゃんと東京駅来いよって。行かないよ。やめろ、来んなよマジで。だって僕24時間配信サボることになるじゃん、2時にそこ東京駅行ったら。もう許さんだろみんな。オフ会0人、オフゼロ会いたいよって。別にいいじゃんって。いやダメだよ、それリスナーさん裏切ることになるじゃないですか。やばい、ちょっと眠くなってきた。来るわけねえだろ。パシリに行かせたんだけど。スマホで配信しながら来いって。僕まだスマホ持ってないよ。1週間後だで。お前が東京駅って言い始めただろうって。まあ確かに。次枠行きます。やばい、ちょっと疲れてきた。やばい、なんか9時にこういろいろありすぎてね、疲れがね。来週に会うぞ、いいな。俺もう新幹線で食べるお菓子買いに行くからって。やめろ、来るな。いろいろあって疲れがどっと出てるわ。疲労感が。もう9時でしょ今。あと何時間やんの？僕